今日は台風21号の、元町の弘法浜がこんな感じです。息をしているのももうやっとっていう感じですね。かなり、潮が上げてきてますが、現在の時刻はまだ、潮が引いている、感じみたいですので、これからどんどん、潮が上げてくると思います。また今日は、南西の風の強い、台風なので、南部方面、失礼しました。北部方面よりもこちらすごい、西部っていうんでしょうかね、西側に、正面の向く元町のあたり、弘法浜あたりが一番波が強くなってきてます。どんどん、みるみるうちに、波がどんどん高く押し寄せてきてます。まだ来てから5分くらいしかなってないんですが、先ほどあそこまで来てなかった波も、もうこれくらいまで来てます。とにかく風が強いです。どんどん風が強くなってきてます。かなりやっとな状況です。砂浜がもう波で海になっちゃいそうなくらいの勢いで、もう砂浜の根元のところまで波が押し寄せてきています。とにかくすごい、風が強いです。ものすごい、風です。